お、なんか食った。お、なんだやったーやったー。よし、今日もやっていくか。今日は海が荒れてます。今までの中で一番波が高いかな。荒れてる日ってどうなんだろう。シーバスなんかは多少荒れた方がいいんだろうけれど、大ニベはどうなんだろうな。気になるのが、今日は全然釣りをされてる方がいないです。なんでだろう。波が高いからかな。前回大ニベらしき魚がかかった場所にやってきました。で、結構朝からずっと海を眺めてるんですが、小魚の気配というか鳥もいないんで、そういう気配がないですね。大ニベ狙い、今日もやっていくか。今日こそは取るぞ。今日はかなり波が高いな。ちなみに今日は休日なんでかなり人が多いんですけど、全然誰も釣れてる気配がないです。よし、この流れを打ってみるか。人もみんな帰っちゃって小魚の気配もないんで、正直心が折れそうです。近づいたと思ったらまた遠くなった気がする。砂浜を歩き回って投げ続けて、それでも全く答えが出ない。努力は必ず報われるなんて、そんな世の中、そんで人生も甘くないと思うけど、電子ぐらいはそんな夢を見せたいじゃないですか。だから漬物は頑張ります。今日も少し波が高めで、水はすっごい濁ってます。今日は砂浜全体が結構濁ってます。あ、これでもあれじゃん。これあれじゃん、白魚じゃん。ゴミかと思ったら白魚だ。ほら、透明な白魚が引っかかってきました。一応こういう小さいけど小魚はいるんだ。おっしゃ、食ったんだけど。おっしゃ、マジか。でもどうだろう、エイかな。これは石餅か。すごい重量感だったんで、一瞬大ニベ来たかって思ったんですけど、35センチぐらいの石餅でした。でもこの魚がいるってことは近くに大ニベもいる可能性があるんで、期待できそうですね。いやー、やってしまいました。マジか。見てください、釣り竿を折ってしまいました。なんでこういうことになったかっていうと、さっき石餅らしき魚が釣れて、でルアーをね、こう地面に置いてたんですよね。でその魚リリースしようと思って、その魚を持って、釣り竿を持って波打ち際に歩いたんですよ。そうしたら、そのルアーが置いてあったところにちょうどなんかこう、なんだろう、砂袋みたいなのが埋まってて、それにルアーが引っかかりました。でその状態で気がつかずに歩いてしまったもんですから、それで力が加わって穂先を折ってしまいました。
いやー、参りました。参りました。まさか、竿が折れるとは思わなかったです。まあ、自分の不注意の結果なんで、しょうがないですね。この釣り竿を直すか、それか同じようなスペックの竿を購入して続けるかっていう感じになるんですけど、どっちの方がいいかな。ちょっと今冷静な判断ができないんで、一晩ゆっくり考えようと思います。よいしょ。釣り具屋さんに行って、竿を修理に出してきました。どれぐらいで上がってくるかわかんないですけど、まあ早く上がってくることを願うしかないですね。よし。竿の修理を待ってるつもりだったんですけど、このちょっと古いシュワジギングロッドでやってみます。なんかね、さっきたまたま海を見に来たら、なんと大ニベ釣れてたんですよ。これはいても立ってもいられないということで、この竿ちょっと重たくてやりにくいんですけど、これでやってみることにしました。最近ずっと海が荒れていたんですけど、久しぶりに海が穏やかになって、で今日は結構小魚が寄ってます。周りで石持ちを結構かけてる人がいるんで、本当に今日は期待できそうな感じです。なんかかかったけど、これは石持ちだ。ほら、石持ちが手前に群れてますね。これは期待できるかもしれない。竿が折れた時は本当心も折れるかと思ったけど、皆さんからあったかいコメントいっぱいもらって、漬物は復活しました。絶対大ニベ釣ってやる。こちらに滞在中、釣りには出てない日もあるんですけど、ほぼ毎日海は見に来てます。でこの大ニベらしき魚が1回ヒットしたサーフには毎日顔を出して情報は集めてます。でルアーもいくつか揃えてきました。大ニベにはね、このバンジーショットっていうメタルジグが結構効くみたいで、こっちの常連さんの間ではポピュラーなメタルジグらしいです。こういう武器も揃えつつ、でリーダーも40ポンドに変えて、これで挑んでみます。よし、食った。よっしゃ、キビレちゃんです。なんかフォールで食った。いやー、これは嬉しい。やりました。よし、おかえりモンスターサーフ。行ってこい。久しぶりのモンスターサーフでのキャスト、気持ちいいな。やっぱり年始からずっと通っていろんな人に話を聞きながら分かったことなんですけど、大ニベはある程度波が穏やかで、波が穏やかになってベイトがこう寄ってこないと釣れないみたいです。今日は小魚の気配も全然ないな。釣りしてる人に話を聞いても、今日は全然一匹も魚上がってないみたいです。意外とじゃあ沖に投げなきゃいけないってわけじゃなくて、手前の方にいるんですね。そうですね。ヒラメとかシーバスは僕手前の方で釣ることが多いんですけど、大ニベはそんなにこう手前まで寄ってこないのかなと思ってたけど、全然一緒なんですね。
いるかどうか。あ、すいません、ありがとうございまそれす。でね、これ僕は店辞めたから包丁がたくさんあるのよ。あ、いいんですかよかったらいただいて、うんそんな一本使ってみて。あんまり上手じゃないけど包丁までいただいていいんですかうんいいよ。あ、綺麗になんかすごい。あ、すごい、これありがたいです。いや、めちゃくちゃ綺麗そうですよ。ありがとうございます。よし、今日もやっていきますよ。さあ、今日で一体何日目の挑戦なんだろう。昨日風向きが良くなくて少し海がざわついてたんで、今日はどうだろうなっていう感じです。あれ、カメラじゃ全然わかんないと思うんですけど、小魚いますね。なんかピチピチ跳ねてますよ。今日は少し小魚の気配がある。今日はイワシが入ってるのかもしれない。カタクチイワシがルアーに引っかかってきました。今日は朝から小魚の気配があるんで、状況は少しずつ良くなっているのかもしれないです。トラが入ってきまして怖い。あ、そうなんですか。へえ。もう本当今週のなぎで最終って感じです。もう本当の勝負だけで今週いっぱいか。なかなか厳しくなってきました。そうですね、僕ももう今週までって決めてるんで、もう今週いっぱいで終わりって決めてるんで頑張ります。頑張ってください。お、なんか食った。おっしゃ、なんか食ったよ。あ、跳ねたな。今シーバスっぽい。一撃でした。ちっちゃいバイブレーションに変えたらなんか手前でね跳ねてるの見えたんですよ。でルアー変えたら一発でした。あ、でもシーバスだけど結構大きいわ。そんなに小さくないわ。よいしょ。はい、夕間詰めやりました。シーバスですね。丸スズキです。大きさは思ったより大きいです。65センチぐらいはありそうですね。はい、この子はリリースしてあげます。はい、おいき。ありがとうね。いやー、全然ヒットもなかったからすごいしんどい一日だったけど、魚が1匹釣れてちょっとメンタル回復しました。明日も頑張ろうと思います。おはようございます。今日もやっていきます。とりあえずメタルジグで底の方を広く探って石持ちのいる場所を探していくと。で、石持ちが引っかかってくる場所とか当たってくる場所とかがあったら、そこでいろんなルアーに変えて重点的に攻めてみるっていうのが一番良さそうです。うわー、すげえ。150だよこれ。150キロだよ。ナイス。こんな化け物初めて見た。すっげえ。うわ、すげえ。めっちゃかっこいいな。これはすげえわ。曲がっちょらん。へえ、こんなちっちゃいルアー食うんだ。この間のはこれの半分で食ったんですよ。へえ、やばいなこれ。150。うわすっげえ。どうでしょう、ちょっとありがとうございます。見てください。見て、あれだったら何回も撮りますんで。すっげえ。いやー、いいもん見せてもらった。あれはすごいわ。あれはすごい。あんなん釣れるんだ。さっき漬物が釣りしてるところは全然こう反応なかったんで、
砂浜を結構長い距離歩いてみたんですね。そしたら釣り人がたくさんいるところがあって、でその界隈でやっぱりこう石餅を皆さん引っ掛けられてて、でそこでバカでかい大ニベが上がってました。やっぱ石持ちがいないとダメなんですね。魚が大口開けてルアー食うところ想像したら、それだけでもう興奮するなすげえな。どんな感じなんだろう。あ、ここグチいるわ。ここグチがいる。これはチャンスかもしれない。ここ多分グチいますよ。なんかね、ゴツゴツ当たる。違うかな。これグチだよな、きっと。あ、結構近距離にいるっぽいな。これはバイブレーションとかの方がいいかも。グチがいるってことは、しかもこんなに近いってことは、何かに追われて近寄ってきてる可能性がある。千載一遇のチャンスかもしれない。このグチがいる時ってグチを引っ掛けない方がいいらしいです。引っ掛けるとグチが散っちゃうから、引っ掛けないようにゆっくりその周りを通してあげるらしいです。そうしてあげるとオニベが食ってくるらしいです。カメラじゃ分かりにくいと思うんですけど、なんか前に黒い筋があるんですよね。あれね、多分石持ちの群れの筋ですよ。20メーターぐらい、30メーターぐらいの距離になんかね、一本筋があるんですよね、黒い。あれは多分石持ちの群れです。すごい数ですよ。あー、引っかかっちゃった。ほら、石持ちですよ。これがいるときは大ニベチャンスなんで、ここで粘ってみます。なんかそこですっげえでかい波紋立った。あれさ、大ニベいるんじゃない？今の大きい波紋は絶対に大ニベが石持ちを捕食した時の波紋ですよ。やばい、ドキドキする。追っかけるべきかとどまるべきか。なんかどんどんグチが、石持ちが右から左に移動してる気がするんで、それを追っかける形で左に移動している感じです。黒いの、そうじゃない？黒いの石持ちの大群じゃない？違うかな。あ、やっぱりそうっぽい、そうっぽい、そうっぽいぞ。あ、そうだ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 、見つけた見つけた。ここにいるわ。ここにいた。やっぱり右から左にどんどん動いてるような感じなのかな。そんな感じがする。よし、ここでやってみようか。やっぱ変光レンズは必須ですね。この黒い群れの影って多分変光レンズないと見えないです。あ、ほら、やっぱりそうだ。ほら、石持ちですよ。やっぱ黒い影は石持ちですよ。よし、これは期待できそうですよ。これは何？これは石持ちかな？石持ちだよね。石持ちにしちゃでかいな。あ、違った、ヒラメだったわヒラメだったはい、ヒラメが釣れました。石持ちのスレだと思って適当に巻いてたんで、あんまり達成感がないんですけどね。大きさ50ぐらいは、50ちょっとぐらいありそうな感じです。ヒットルアーはレンジバイブです。やりました。ヒラメはリリースしました。本命は大ニベなんで、大ニベだけを求めてやっていきます。
よし、さあ今日もやっていきますよ。昨日結構状況が良かったんで、今日も一日竿を振り続けてやろうと思います。昨日ヒラメがヒットしたポイントにやってきました。さあ今日はどうだろう。昨日みたいに石持ちがいるかな。おなんだエイかな。あ、エイやな、きっと。すごい手前でしたし、頭振らないからいいかな。エイにしたけど随分走るな。でもこれエイじゃないですかね。なんかわからないですよね。エイじゃないような気もするけど、でも頭ガンガン振ってる感じもしないし。座布団ヒラメだったらめちゃくちゃでかくないですかこれ。1メーター超えてるじゃないですか。違う2名だやった。大2名だ。ありがとうございます。やったやったありがとうございます。やった絶対 A だと思ったのに。初です。人生初です。やったありがとうございます。本当に一人じゃやりましたよ。とうとう1ヶ月かかりました。大きさは1メーター10センチでした。ちょっとごめんなさい、興奮で手が震えてカメラブレてたらすいません。見てください、この綺麗な魚体、そしてこのでかい尻尾。いやーすごい。勝ったよ。とうとう勝ちましたよ。1ヶ月頑張ってよかった。ようやく勝ちました。めちゃくちゃ嬉しいです。本当に今日か明日が最後かなって思ってたから、本当に最後の最後でこんなかっこいい魚見ることができて最高です。はい、こんな感じで宮崎県の大荷部町港、無事目標を達成することができました。まだ大荷部の調理編を残してるんですけれども、長江編は一旦終了という形になります。今回宮崎県に約1ヶ月滞在させてもらったんですけれども、宮崎県って本当にいいところだなって思いました。魚がたくさん釣れるからとか海が豊かだからっていうのももちろんあるんですけれども、人が本当にあったかかったです。今回大荷部初挑戦で全然大荷部のことについてわからない漬物に対していろんなことを教えてくださった地元のアングラーの方々もたくさんいらっしゃいましたし、あと漬物の竿が折れた時あったじゃないですか。あの時車のそばでどうしようかなって悩んでたら、地元のアングラーの方が
わざわざ中古釣り具屋さんとかに電話してくれて、確かあそこモンスターサーフ置いてあったぞなんて言ってくれて、確認取ってくれたりとかしてくださったりもしました。漬物のためにわざわざ包丁を研いできてくださった方もいらっしゃいましたし、あと大ニベを釣った後にこの大ニベどこでさばこうかなって悩んでた時にですね、わざわざいろんな方に知り合いに電話してくださってさばく場所を見つけてくださった方もいらっしゃいました。でね、これ全部違う人なんですよ。だからその宮崎県の人たちって本当にあったかいなって思いました。もちろんコメント欄でたくさんアドバイスとか応援とかしてくださって、それもね本当に嬉しかったです。初挑戦にもかかわらず大ニベを釣り上げることができたのはそういう方々のおかげだなと思っています。今回漬物に関わってくださった方々、本当にありがとうございました。さて次はどこに行こうかな。まあとりあえずお風呂だな。もう3日4日ぐらいお風呂に入ってないので、とりあえず一っ風呂浴びてきます。じゃあね、今日はこの辺で失礼します。バイバイ。